はい、皆さんこんにちは、高橋久典です。今シーズンも残りわずかということで、現役時代巨人先発左腕として投手2冠獲得経験のある久典さんだけに、今回はですね、今オフ巨人が FA で取るべき先発左腕、これに絞ってお話を伺っていきたいと思います。まずは、北海道日本ハムの左腕、加藤貴之投手、ここまで21試合に登板し7勝8敗、防御率 2.85 という成績でございます。久典さん、加藤投手の印象いかがでしょうか。最近にはなんかいないタイプのピッチャーかなっていう感じがしますね。どっちかというとね、ストレート系はそんなにこう速い、ね、感じでもないんですけど、コーナーをしっかりとついてね、低めにしっかりボールを集めて、打たせて取る。で、フォアボールが少ないピッチャーなので、タイプ的には打ち取って、三振をこうバカバカ取っていくようなね、ピッチャーではないのかなっていうふうには印象ですね。はい。球数が少ないことでも知られて、省エネ投法とも言われています。今回の FA の目玉ともある意味言われてるんですけれども、加藤投手、人的保障が必要な A ランクということで、巨人として獲得に動くかどうか、この辺はいかがお考えでしょうか。巨人だけじゃなくてね、左ピッチャーはやっぱりどこも欲しいはずなんですよね。ローテーションに左ピッチャーがやっぱり、何人か入ってくれるとね、すごくローテーションも組みやすくなってくると思うので、チーム的にね、だからそれを考えるとやっぱりゲームをね、こうメイクしていくっていう能力がすごく高いピッチャーだと思うんですね。やっぱりどこも欲しいと思いますね。特にね、ジャイアンツはもちろん左ピッチャーね、いいピッチャーいると思うんですけど、しっかり軸となる左ピッチャーを、ローテーションでね、守れる左の軸として取るっていうのもね、一つの手かなっていうふうに思うので、これはね、何とも言えないですけど、欲しいピッチャーですね、の一人ですね。はい。今パリーグで活躍してますけれども、セリーグだとより活躍できそうなとか、そういった見立てはいかがですか。どのバッターに対してもコントロールをそうビシビシいけると思うので、セリーグパリーグあんま関係ないかなっていうふうに思うんですよね。でもね、どっちかというとセリーグの方の球場の方が若干やっぱ狭いくところの方が多いような気がするんですよね。でもそうでもないのかな、今は、最近は。だからそれ考えたら、巨人のね、東京ドームなんかも、やっぱり狭い球場、バッターが有利の球場なので、フライでアウトに取るピッチャーはやっぱり厳しいと思うので、だからそれをね、考えたらやっぱり内野ゴロ、ゴロを打たせる能力っていうのもすごく高いと思うので、十分活躍できるんじゃないかなというふうに思いますけどね。加藤投手の特徴としても、その、フォアボールが少ないというところが一つ言えると思うんですが、その辺、巨人としてはメリット大きいのではないでしょうか。ジャイアンツのフォアボール率っていうのはね、すごくちょっと上がってるので、これはね、なんとか改善しないといけないと思うので、フォアボールが少ないピッチャーをね、取るっていうのは、これもう間違いなく戦力になるね。なおかつ、多分そういうピッチャーがいることによって、それが改善できるような気がするんですよね。相乗効果でそれが良くなっていくっていうこともあると思うんですよね。どういう風に時にフォアボールを出さないとかっていう、持論みたいなのもね、言ってくれるでしょうし、見てる若手のピッチャーなんかはね、やっぱりどういう風に攻めていけばフォアボール出さないんだっていうのもね、多分わかると思うので、ゲームだけじゃなくてね、他の選手に対してもいい効果を持つんじゃないかなという風に思いますけどね。ある意味お手本になるというか。そうですね、お手本になると思いますし、僕がルーキーで入った時は工藤さんがいて、ダリル・メイ、その2人が一緒に入ったんですね、2000年に。で、僕がね、入って、工藤さんのピッチングを見て、ダリル・メイのピッチングを見て、で、僕がね、どういうふうなピッチングをすればいいのかっていうのはね、なんとなくこう見えてきたので、その2人の存在っていうのもすごく大きかったんですよね。だからやっぱりそういう面では、打ち取り方だったり、どういうふうに投げていかなくちゃいけないのかっていうのもね、すごく分かって、多分学んでいく若手選手が学んでいくんじゃないかなというふうに思うので、いいね、教材になるんじゃないかなというふうに思いますよ。続いてですが、2014年ドラフト1位でオリックスに入団し、今季ブレイクを果たした左腕、山崎福也投手、9勝4敗、そして防御率も 3.40 と、キャリアハイの成績を残しています。山崎投手の印象いかがですか。ポテンシャル持ってるピッチャーかなっていうふうに思うんですよね。背もすごく大きいし、角度もね、すごくつけられるピッチャーですし、なおかつ、こうなんか何やってもうまくこうこなせる、変化球投げてもいいし、ね、ストレート系投げても140後半ぐらいは、ね、中盤から後半ぐらいは投げれそうな感じがするので、140前半になっちゃう時もあると思うんですけど、いい時なんかね、そういう後半ぐらいに投げれるようなピッチャーだと思うので、ジャイアンツにね、山崎伊織投手、彼に似たような、彼が右なんですけど、逆に山崎投手は左、すべてが全部できるっていうピッチャーですね。変化球よし、まっすぐよし、打ってよし、守ってよし、なんかそうなんかいう感じがしますね。だから、
イオリの左バージョンみたいな、なんかそんな風に思いますね。はい、さらにですね、山崎福也投手のお父さんなんですけれども、実は元巨人の選手で、昨年まで巨人で打撃コーチを務めていたという縁もあるということです。そう、ジャイアンツでプレーしてたってことは、山崎投手もジャイアンツのことがすごく気になってるはずなんですよね、多分ね。すごく入りやすい環境でもあるのかなっていう。まあ、宇都宮ね、なんかも、おじいちゃんがジャイアンツの選手で、すごくジャイアンツにね、こうゆかりがあって、ジャイアンツ本人もジャイアンツファンだと思いますし、ジャイアンツに入りたいっていう選手もいるんですよね。だからそういうふうな、多分山崎選手も当時も多分そんな環境の中で育ってたら、多分ジャイアンツのことすごく意識してるんじゃないかなっていうふうに思うんですけどね。だからそういう考えると、ジャイアンツの方で声かけたら入りやすくね、ポッと決まる可能性もなきにしもあらずかな。まあ僕のね、あくまで憶測なんで、これはね、山崎投手にねと話したわけじゃないですし、山崎投手のね、まあ同後のファンだっていうのも知らないですけど、まあ勝手な憶測なんでね、ご理解いただけたらなというふうに思うので、まあその辺がね、入りやすい環境かなと思いますけどね、うん。今期の山崎福也投手の年俸なんですが、6000万円ということで、保証のいらない C ランクということなんですよね。人的保証が必要ないというのも、巨人にとっては獲得に動く何かこう大きな材料になるんじゃないかなと思うんですが、いかがでしょう。でもそれすごくね、いい情報だなっていうふうに思いますね。年俸がまあ低いからいいかって、高いからいいかっていうわけでもないと思うんですけど、まあその選手のね、あのいいところを見てジャイアンツにマッチするのかっていうところだと思うので、まあでも今のこの感じだとね、すごくジャイアンツにマッチするのかなっていうふうに思うのでね、来年32の年になるんですよね。だからまだね、3、4年の契約してもまだ大丈夫かなっていうふうに思いますし、 C ランクっていうのはいい好材料でもあるのかなっていうふうに思いますね。手出しやすいですよね。でもそうないと他の球団もなんか手出しやすくなってくるのかな。争奪戦になる可能性もありますよね。争奪戦になる可能性もあるし、やっぱり今オリックス自体はね、すごく調子いいチームなので、まあそこに残ってね、勝ちを求めて日本シリーズないし、やっぱり強いチームにいたいっていう本人のね、要望もあるでしょうし、だそれはまあいろんな多分選択肢がこのオフ増えるんじゃないですか。そしてもう一点ですね、山崎投手実はバッティングにも定評がありまして、日本シリーズでも過去ヒットを打ってるんですが、今シーズンもヤクルトとの交流戦では見事先制タイムリーを放つなど、そういう点ではセリーグへの移籍というのも何かこう本人も望んでいるところもあるのかなと想像しつつ、いかがでしょう。あのバッティングのちょっと映像見ましたけど、なんかバッティング好きそうですよね。打ちそうな構えもしてますし、スイングもね、それなりに鋭いっていうか、はい、まあね、いいスイングしてるので、今の現時点ではセ・リーグやっぱり DH ないので、バッターボックス入らないといけないんで、それもね、すごく好材料でもあると思いますね。うん、山崎投手自身もバッティング大好きと公言してるんですよね。だからそれ考えたら、本当ね、山崎よりみたいな感じだと思うんですよね。いい山崎コンビになりそうですよね。これ、もし取ったらですよ。そしてもう一人、DeNA の先発左腕、石田健太投手。石田投手も今オフ FA 取得となりますが、久野さん、石田投手の印象いかがでしょうか。いや僕ね、実はベイスターズ時代一緒にやってるんですけど、2年目か、もうフリーエージェントとか、そんな時代ですね。成績自体こうバーンとズバ抜けたっていう成績ではないような気がするんですよね。どちらかというとやっぱり2桁を期待できるようなピッチャーでもないと思うので、何年か前にあのリリーフもねやってたんですよね。だからまあ何でもできるっていう、こなせるっていうことに関してはプラス材料ではあるかなというふうに思うので、石田のいいところはやっぱり球の勢いだったり、そんなにこうなんかアバウトコントロールもね、あの悪いわけでもないと思うので、それはねどういうふうに使われるかにもよると思うんですよね。だからまあそこにねマッチするジャイアンツの空いてる穴がマッチするんであればね、石田投手も取るでしょうし、それはもう何ともね言えないかなっていうところもありますね。これまで FA で取るべき、先発左腕3人挙げてまいりましたが、巨人が、投手を獲得したとしても、やはり現在そのチームにいる先発投手、特に左ピッチャー、ますますの奮起を促したいところではありますよね。そうですね、まあ、1人入ることによってね、多分この人に負けたくないとか、絶対この、ね、ローテーション守るんだっていう気持ちもすごく芽生えてくると思うので、どういう形でどこに入るかわからないですけど、今のね現状でね、まあ、ジャイアンツはそういう
選手を取った方が、まあ、一ついいかなっていうふうに思うんですよね。今シーズンで言いますと左ピッチャー横川投手ですとか出てきましたが、井上春人投手などもまだまだ活躍これから余地あると思うので、 FA でそういった刺激が入ることによってさらなる活躍っていうのは期待したいところでしょうか。期待したいですし、期待できるんじゃないかなというふうに思うんですよね。いい相乗効果でね、切磋琢磨しながらこの人に負けないようにとか、この人のいいところ盗んでやろうとかっていうのが多分妙ができると思うので、だそういうところでね、うまくこう噛み合っていけばね、左ピッチャーの相乗ね、総力がこうバッと上がっていくと思うんですよね。左ピッチャーのね、そうなってほしいなっていうね感じはありますけどね。まあ特にね、僕左ピッチャー出身でもあるので、左ピッチャーなんで、左ピッチャーのすごく重要性とか、左ピッチャーがいい時にはジャイアンツが強いぞっていうのはねあると思うので、だからそこをね、しっかり、まあね、どうなっていくかわからないですけど、まあいろいろもう動き始めてるんじゃないですかね。スカウト陣だったり、まあいろいろ上の方の方はね、多分そういう風に動いてるんじゃないですかね。ということですね、この FA フリーエージェントのね、誰がどこに行くのかっていうのもすごく楽しみですけど、まあジャイアンツがね、どういう形でフリーエージェントで取るか、誰を取るかっていうのもね、すごくこのオフの見ものだかなっていうふうに思うので、ぜひファンの方たちはね、お楽しみにしておいてください。ということで本日はこれまでです。どうもありがとうございました。